腸の不調には酪酸菌強くなるんだ。これからの成長剤ビオスリー。日曜劇場グランメゾン東京放送記念。ごめん俺あんたが好きだわ。美容師、グッドラック、パイロットなど様々な職業に挑んできた木村拓哉がこの秋シェフに挑む。最新作は TBS、 名作はパラビで。崖っぷちの生活の中、超こだわりアイスを作るポーランド人女性に密着。うちの子、日本で元気ですか？9月26日夜8時。スペインで頑張るなごみさんの仕事とは一体何なんでしょうか？北斗さん、わかりますか？北斗さん行きましょう。トラックを使って大量の鶏肉なんだから、でイベントでしょ、はいはい、やっぱりフードトラックなんじゃない？あそこでチキン料理を、はい、作って売る。正解は、あ、何あれ、あれ、どういうこと？なごみさんはスペインで何をされてるんですか？フードトラックで唐揚げを中心に日本食を売っています。北斗さんご名答。日本食を販売するフードトラックのオーナー。24歳の時、日本食レストランのスタッフ募集を見てスペインへと渡ったなごみさん。3年前、中古のフードトラックを購入。スペイン中で日本食の販売を始めました。大人気メニューは、大きく切った鶏肉にニンニクと醤油で和風の味付けをし、片栗粉でカラッと揚げた日本唐揚げ。特大サイズが5つで5ユーロ。そしてうどんを醤油とごま油で炒めた香ばしい和風の焼きうどん。なんでフードトラックをやろうと思ったんですか？まあ、いろんなところに旅をしながら、その先に仕事があるので私に合ってるなと思って。この日訪れた祭りは年に一度の村一大イベント。仮装大会に朝まで続く爆音ディスコ。さらに村人全員参加のビンゴ大会と何でもあり、中でもメインイベントは強烈です。真夜中に爆竹をぶっ放しまくるという危険すぎるお祭りなんです。こうした大騒ぎがなんと1週間も続くお祭りで、なごみさんのフードトラックは大繁盛。唐揚げを初めて食べるスペイン人も多く、売れまくりです。バカ売れ。唐揚げ、increíble、majestuoso。Así como que amplias un poco el orden de los conocimientos e incluso la cultura japonesa a varias partes del mundo。オープンから人だかりは絶えません。ちょっとやばい。深夜まで行列は途切れず。今日は売り切れました。売り切れ。すごいな。続いてバルセロナで頑張るうちの子は。